最強のパオペイよ、今さら泣いても遅いぜ。た一度の人生、
最強のパオペイよ、今さら泣いても遅いぜ。輪廻の鎖がこんなにも強いなんて。こんなにも強いなんて。スケープゴートは全く優秀だぜな、おい。涅槃への道が閉ざされて。